旦那、待ってましたぜ。いただいた銭を元手に品を仕入れやした。さあ、買っていってください。ところで旦那、聞いてください。ああ。足はね、商いをもっと大きくしたいと考えてやす。この足名はいつ滅びるかもわからねえ。いわば沈みかけた船だ。つまり成り上がる好機じゃねえかと思うんでさ。そこで一つ頼みがありやす。なんだ。足名の侍どもが今欲しがっているものは何か探ってきちゃくれやせんか。そいつが分かれば足名の侍どもと取引ができやす。旦那は忍びだ。敵方から情報を仕入れるいい耳をお持ちのはず。ぜひお願いしやす。毎度旦那。さあ、じゃあな。足名のそいつが分かっ、
るじゃないか、せがれ殿。ならば我が幻に惑え、高みの剣術とシャレと思うか。存外にやるものだな、苦労のせがれよ。
やるじゃないか、せがれ殿。ならば、我が幻に惑え。高みの剣術と、シャレこもる。存外にやるものだな、フクロウのせがれよ。私のため、そなたは戦ってくれた。捨ておくことなどできるものか。狼よ、我が血と共に生きてくれ。
なんじゃ。物資殿。いらぬ心配に行くと、リュウ。狼殿、海星の力は九郎様の竜院の巫女の力と言われています。海星の力を与えられた者は死してなお蘇る。幾度でもまた変わったことがあれば知らせてください。海星の力が何も見返りを求めぬとは思えぬのです。ではまた。供養いかがかね。供養。さよ、死者たちのご冥福のため品を売っておる。見たところあんたも
随分と殺しておるな。ご供養していきなされよ。死者があるところ、また供養集あり。どこへ行こうと、ご供養を欠かさぬようにの。ネズミがもう一匹、いや、その目、飢えた狼か。切る前に名を聞いてやる。名乗れ！わしに名乗る名などないか。忍びは大概そうじゃ。名乗らず死におる。じゃが、その左腕、忍び義手とは懐かしい。なるほど。石腕の狼か。気に入ったぞ。ならば、石色、お主をそう呼ぼう。お前は何だ？わしはアシナの天狗よ。王赤炉、お主もネズミ狩りをせぬか。何だと？このアシナにはネズミが入り込んでおる。うじゃうじゃと我が物顔でな。ネズミもいろいろじゃが、それを片端から切り捨てるのよ。どうやらお主にも一切りの才がある。その才を磨くのに役立とう。どうじゃ、赤炉。ネズミ狩りをせぬか。承知した。よし、赤炉よ。ならばこれをくれてやる。ネズミの顔、それと巣穴じゃ。切ってまいれ。さすれば、お主の戦に役立つものをやろう。切ってまいれ。さすれ。
が生き残ったのかい。鬼の行部様もやっと屍になれたかね。けれど何も変わりやしないよ。戦は続き、屍は積まれ、怨嗟ばかりが満ち満ちる。あんた考えたことがあるかい。そういう怨嗟がどこに積もっていくのかを。ないだろう。ないだろうね。だからこそあんたもあやつも哀れなことだよ。さあ、ババが何を語ろうが戦はなくならない。あんたのお役目も変わらない。そういうものだよ。狼殿、よく参られました。調べのため物資殿の他にも竜害にかかった者が吐いた血の塊が欲しいのです。分かった、当たってみよう。お願いします。では
竜がいく。はい。わかる。さま。お守り。するんじゃぞ。はい。頼むぞ。そなたに。狼殿、手に入れた。血の塊ですね。見せてください。物資殿のものと同じように血の色がわずかに淀んでいる。だがこれは、足りるか。おそらくはこれで竜骸の調べを進めます。また戻った時に解を得ていること期待していてください。ではまた。一心の病、やはり重いようじゃ。たとえ源一郎が俺ど、アシナの国長くはなさそうだの。してもう一つの任は。城の蛇谷の側が黒笠で騒がしいようじゃ。ならば次はそちらよ。だが最新にな、黒笠の無事な生中にはやれぬぞ。
おう、ネズミを飼ったようじゃな。おう、やはりお主には人斬りの才がある。よし、褒美じゃ、取っておけ。これはアシナ流じゃ。流派というても堅苦しい決まり事などない。ただ戦に勝つ、その一時を至上とする剣よ。ネズミ狩りに何よりお主の戦に役立てるがいい。